番長さん、帰ってきたな。少し時間をもらえるかい？バレンタインの礼を持ってきた。俺はホワイトデーなんて柄じゃねえと思ってたが、番長さんに渡すもんだ。そんなこと言ってらんねえ。これぞって一品を選び、俺なりの気持ちを込めさせてもらった。気に入ってくれたら嬉しいぜ。お疲れさん、番長さん。そろそろ休憩なんじゃないかと思ったが、当たりだったようだな。バレンタインの時はチョコはありがとな。大切に食わせてもらったぜ。チョコに込められた熱い気持ち、俺の胸にしかと届いたぜ。受けた恩義は返す。ホワイトデーのプレゼントだ。受け取ってくれ。贈り物を選ぶのは難しいものだ。だからといって妥協はしてねえ。番長さんが気に入るもんだといいんだがな。時間があるときにでも見てくれ。それじゃ、邪魔したな。ゆっくり休んでくれ。